いや、いいな、これ。あ、ち。あ、そっちのがいいね。わんぱくな感じ。いいね。わんぱくでもいいね。いや、いいよ。ギターもよかったら弾いてちょうだい。たくましく育ってくれるいいね。あっちいな。あっちいな。結構温度高いね。温度高い系？温度高い系で。チーズあるよ、女子力高い系みたいな。あ、いいね、いいね。何も作ろうっていう気がないね。結構もう満足するじゃん、お腹が。散歩行かんといたな。あ、これいいね。これ多分ね、なかなかね、調理用の熱い。結構温度高い系だね、これ。温度高い系だよ。熱い。なかなかいい。熱い。熱い。子供が好き、こういうの喜ぶだよね、多分。日本のね、プロセスチーズはね、世界一なんだって。世界一美味しいんだって。外国のチーズは結構まずいってことだよね。ええ加減に作ってる。そう。ええこの加減に。熱い。マジ熱い。もうこの炭使えばいいじゃん、今日。あ、そう使う。そんな一からなんて考えてない。炭に置けんね。ああ、これ焼けた感じ、これ。マジ焼けた感じだ。マジで。あ、ち。